雰囲気が変わった。油断するな。そういえば、お前たちはコアをつけていないのだな。俺は親が二人とも抵抗組織の人間だったからな。生まれたこと自体レナには内緒だった。私もずっと隠れて暮らしてきたから、最初からコアは埋め込まれてないよ。アルフェンはカラグリアにいた時はどうしていたのだ。俺はよくわからないんだ。周りは皆埋め込まれていたのに、俺だけ違った。仮面のことといい、レナ兵の注意を引かないように随分周りから注意されたよ。そういうキサラはどうしたんだ。まだつけたままなのか。いや、共存派のレナ人に腕のいい医師がいてな、ビスキントを立つ前に外した。おかげで傷も残らなかった。それも共存の成果か。修練期は止まったし、急ぐ理由はなかった。だがやはりレナに仕える者の印という気がしてな。変に思われるかもしれないが、今の私はただの私、この衛兵でも奴隷でもない。そこから始めたかったんだ。それにしても険しい道だな。少しは整備しようと思わないもんか。もともと利用するものも機械も限られているからな。それにもし整備するとなれば、大勢の奴隷が駆り出されることになるぞ。ああ。何かを求めるなら、誰かがそのための苦労を担わなければならない。誰もそれを引き受けないなら、誰も何も得られない。ずっと作るのがダナで、使うのがレナが当たり前だったもんな。なるほど。必要とするものが自ら作る。本来そうあるべきだということですね。とはいえ、ここのように危険を伴う場合もある。成果だけに預かりたいと願う者は多かろう。誰かが代わりに何とかしてくれるのを待つということですか。その間の不便に耐えながら。そうだ。そして耐えきれなくなった者が行動を起こす。私が言うのもなんだが、君たちダナの放棄にも通じる話かもしれないな。確かにカラグリアでも大半のダナ人はただじっと耐えるだけだった。だからといってそれを責めることは。何引きつった顔して、もうへばったの。いや、うっかり愚痴の一つも言えやしないと思ってさ。
面倒そうな相手が。飛んでいる相手なら任せなければ。風よ、こう飛ばれるとやりづらそう。いい方ね。そのまま押せ。頼めるか。ええ、任せて。やめろ。行って、ふざけろ。力の差も測れなかったのね。よし、私の術からは逃れられんぞ。動きが鈍ればこっちのものだ。新たな戦術を。別の道なみに乗りゃそうだね。ここまでだ。はい、初披露となる。やれる。なかなか面白い技を持ってるんだな。助かったよ。早速お役に立てて何よりだ。おや、どうした。どうやら思わぬ収穫のようだ。なんだそのガラクタ。ガラクタとはご挨拶だ。このような造形今までに見たことがない。リメル、気になるのか。あれ、古いダナの遺物じゃないかな。レナが攻めてきたせいで消えてしまったたくさんのものの、その名残。それをレナの私が手にしている。君にしてみれば不本意か。別に、ただレナでもなきゃかまけてる贅沢許されないってだけ。ティオハリムも興味があるのか。惹かれると言った方がいいだろうな。作ったものの思い、たどった歴史、それを感じさせるものが好きでね。だがレナにはそうした古いものがあまり残っていないのだ。ああ、何が面白いんだか俺にはさっぱりだ。どうして。私たちの文化の遺産なんだよ。んなこと言われたってよ。これが何の役に立つってわけでもないだろ。そうでもない。こうして手にしていると、遥か過ぎ去りし古代への思いに胸が熱くなる。そういうものか。まあダナの遺産らしいし、粗末にはしないでくれよ。言われるまでもない。
俺はいい武器の素材になるぞ。しばらく見通しが悪い道が続く。不意打ちに気をつけたまえ。やけに詳しいんだな。鋭なのにこんなとこまで出歩いたりするのか。一人になりたいと散歩がてらにね。何も言わずにいなくなるのはやめていただきたかったんです。春の野で仰ぎ見るなりメナンシア。何を見るの。言わぬが花というものよ。これまでの戦いが実を結んだな。慣れてないときついはずだ。そういうキャラは慣れっこなの。ああ、
訓練でよく駆け上がったり降りたりしてた。さすが軍人。攻撃あるのに。それだけだろ俺。私なら落とせる。その次に。分かった。その。決めるぞ。言われなくてもわかってるわよ。いけるぞ。ライバー見たか。鍛えた甲斐があったな。流星人いけるぞ。しよう。発展で今だ。いけるぞ。しよう。これで終わりだ。というものは本当にあるようだな。磨きがかかってきただろ。うん、その豪脚頼りにさせてもらおう。豪脚って逃げ足のこと？すげえよ。勝ててよかった。お手並み拝見といこう。止まった。どうだ。突っ込め。どっちか。なんて速さだ。その足、私が絡めと。やれるぞ。さあ、しよう。バッテンで。今だ。炎よ。バラバラにしてやる。何を任せたまえ。はい。やっ。まだ4つ目。かけさせない。切り開く。はい。延長。はい。ここまで調和するとは。志は一つだからな。戦いが楽になるといいな。
遺跡だ。たく、昔の人は何考えてこんなとこに作ったんだ。昔の人の方が元気だったのかな。打った方が過ぎるな。ダンクギャリオス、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 敵が減ったのに俺がやったんだ。見直したわ。炎よ、マッコレ玉切れよ、いくわ。どんなテンプやれるぞ。今の技面白いな。だろ、アルフェには無理だろうけど。相手を一時にたら左足を突き出し、右腕の角度は、あんまり見ないで。ちょっとした強行軍だな。安心したまえ。ここが峠だ。この先は下りになる。ってことはここから先が見張グサールか。そうだ、山の向こうにスルドの城が見えるな。上がったわ。昔の家か何か。やるしかない。来るなら来い。光を食らう。これで止まれてる。光を食らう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 。これで終わりだ。どうにか倒せたな。
しなさい。連部局といったところか。力がみなぎってくる。酒が飲めそうだ。通してもらおう。壊れたか。湧いてきた。我が術で貴様の収束を封じよう。いや、縛るといった方がいいかな。いいから早く行け。やめよう。そこまでだ。飛ぶ相手は分かる。くだりたさぶつくだブレイティハウリングロックブレイティロックブレイティやっと決めて。これで終わりだ。その調子で続けなさい。これ、明けとかはどう？いつもの返礼だよ。貸したつもりは、帰ってもりもない。決めて！リューハイム！ボッハ！ジューマンディ！これまでの戦いが実を結んだな。新しい。ブグカブルルがお腹すいたって。さっき腹を鳴らしてたのはお前だろ。
の大きな塔。そろそろ牧場の動物たちが育ったか。なかなかいいんじゃない？まだまだ知らない生き物がいるな。敵のことを書いているのか？うん、観察してみると結構面白いんだ。まずまずだ。遠慮せず食べたまえ。キオハリム、付き合ってくれるか？メナンシアのことが心配なのか？なぜそう思うかね。キサラと何か話していただろう。盗み聞きは感心しないな。悪い。でも内容までは聞こえなかった。二人きりで話していたから、てっきりそうかと。
私は役目を放棄した元鋭だ。今さらあの国について指図できる立場ではない。キサラもそれを承知で意見を求めてくる。私はもう彼女の主人ではないというのに。むしろ主人じゃないからじゃないのか。仲間としてあんたの見識を当てにしてるんだ。それは考えていなかったな。あんたは時々妙に抜けているな。学人など得てしてこんなものだ。それを精霊力だけで選ぶからおかしなことになる。だが自分なりに鋭として務めようとはしたんだろう。無論学びはした。統治のためというより生かさず殺さずのためといった体のものだったがね。私にしてみればその全てが吐き気を催す苦痛と死につながっていた。だから何もかも上辺の音楽で覆って聞こえないふりをした。愚かなことだ。だが踏み出したじゃないか。そうだな。道は暗いがともかく踏み出した。穴が待ち受けていないことを願うばかりだ。明日に備えるとしよう。行くか。傷はないな。どきなさい。こうも飛び回られてはな。わかってる。
傷はないな。ここなら二滝できそうだな。あっさり勝てたな。
俺たちは強くなりすぎたのかもしれない。いいことだろう。乗ってこいよ。ティオハリムとどう向き合うかを考えているのか。そのことだが、やはりこれまでのように接しようと思う。あ、いや、家来として使えるという意味ではない。あの人を一人の仲間として考えた上での話だ。私はずっと誰かを守ることを務めとしてきた。だが仲間もまた守り支え合うものだろう。結果的にやることは同じ。あんたがそれで納得してるなら口出すことじゃないが、お前たちとどう付き合っていくかについても考えていた。俺たちと？私のこの旅の目的はメナンシアの外敵を取り除くこと、そして外の世界で得た知見を持ち帰り役立てることだ。そのために仲間に加えてくれたのは感謝しているが、私から何がしてやれるだろうかと思ってな。別に気にしなくていいさ。戦いでも助けられているしな。いや、それでは私が一方的に。とは悪い。なんか妙に腹が減っちまってさ。そういえばお前たちは野外での食事はどうしているのだ。どうって適当に手に入ったものを食べてるぜ。俺は肉さえ食えれば文句ねえけど。好きなものを食べられるのは幸せなことだ。だがそればかりでは体に良くないぞ。なあ、野菜も食えって。当たり前じゃない。なるほど、偏ってるのだな。まあ好きなものを食べがちではあるかな。わかった。お前たちが健康でいられるよう私が面倒見よう。こう見えても料理の心得はある。だってよかったね、ロウ。何か？いや、あんたの方は何か思うところはあったかと思っただけさ。彼女のためには良いことだ。そういうことじゃなくて、あんた自身の話だ。私の？まさか料理の腕を当てにはしていまい。レナってこんなのばっかり。リングル、それは心配せずとも戦力としては存分に働くつもりだ。レナの同胞が相手だろうと手を抜くつもりはない。別に疑ってなんかない。ただ一緒に行動する以上互いのことをよく知っておくに越したことはないだろう。あまり期待しないでもらいたい。己自身のことさえ往々にしてわからないものなのだから。うん、考え込んだりして何か問題事か？いや、君たちの礼儀作法についてな。礼儀作法？ああ、率直に言って君たちの不作法ぶりはいささか目に余る。率直すぎるだろ。っていうかそれ今必要な話かよ。私からすると不作法は目にするだけで落ち着かない気分になるのだ。そう言われても奴隷の身じゃ身につける機会なんてなかったしな。ああそうそう、こちとら生き抜くので精一杯だったんだ。君らと同じダナ人でもキサラは一通り習得している。この衛兵として学ぶ機会と必要がありましたから。こう言ってはなんですがメナンシアはかなり特殊だと思います。俺もメナンシアを基準にするのはどうかと思う。そうだそうだ、他の国のレナの支配体制も考慮しろよな。うん、確かに君たちの言い分に理があるな。
対等を装いながら、私はどうやら無意識に君たちを見下していたらしい。な、いや、そこまで固い話をしているわけじゃん。以後は気をつけるとしよう。それはそれとして、礼儀作法を覚えるのは悪い話ではない。よければ野営の最中に基本だけでも教えよう。遠慮しておくよ。堅苦しいのは性に合わないんだ。そうか。君はどうだ、ロ。まずはこの意識を改めるところから始めないとダメか。諦めないのですね。